我々が、もっとも。そろそろ来るそうだな。よし。迎撃の準備をする。我々が負ければ、迎撃準備がみんなレオン来たな、エルヴィン。レオン止められない。彼のようやくここまでエグベルトお前らに面白いものを見、ジェシカさん、この城を待て、エグベルト。これは私とエル甘い。では私は私で。エグベルト、大丈夫かジェシカ様無理はしないでくれ。すみません。エルヴィン、エルヴィンよ。レオンお願いレオン。すまぬな。違うわレオン。レオン様エルヴィンよ。バカなレオン、かの者を守る盾となれ。かの者を守る盾となれ。我が命に従い、その姿を表せ。かの者を守りたまえ。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。かの者に風のごとき軽さを。かの者を守りたまえ。エルヴィン。いや、もう何も言うまい。レオン、レイガルド帝国並びに清流騎士団に栄光。突撃するぞ。これに耐えられるか。
にはいかん。突撃だ。我が敵を撃て。やめてレオン。なぜ私たちが戦わなければ。我々とあなた方との戦いならば。しかしいつの時代も人々は争いを続けてきた。だからこそこの戦乱の世を終わらせるには力による理想の統一。そして私は陛下と共に大陸制覇の夢を誓ったのだ。その理想のためにはどうしてもう血で血を洗うようなことをしたくはないのだ。帝国かエルヴィンか。さあ行くぞエルヴィン。